はい、皆さんこんにちは、伊佐です、現在時刻はなんと7時50分になりますけども、私今どこにいるか皆さんわかるでしょうか。ざっと見てみます。ちょっと眩しいんでサングラスをつけさせていただいておりますけども、ここはですね、現在京都になります。なんかちょっとアップルウォッチがなんか喋ってましたね。びっくりしましたね。はい、ここはですね、今京都に来てます。京都の鴨川っていうところですね。もう鴨川ですね、ここをですね今朝、7時50分時刻ウォーキングしております。昨日はですね、2年半前にもうなるんですけどもね、もう最後にバリ島で会ったんですけども、高梨さんという、ビジネスパートナーですね、方とお会いしておりました。今回ですね、京都にみんな起業家の人たちが来るよということで、遊びおいでって言われて、速攻はい行きますってもう日程を押さえてですねやってたんですけども、で早速今日昨日到着して金閣寺とか行ってきました。最近ですね、本当に僕の人生このコロナのおかげでですね、なかなかね福岡県からね移動することがあまりなかったです。実際ネット販売をメインにやってましたんで、移動することなくね生活とかねビジネスだったりとか、できます。だけど一つ気づきました、今回ここに来てワクワクしねえなと。福岡県にいたらですね、まあ、福岡県が悪いわけではないんですけども、僕自身がですね一つの場所にいるということがまずワクワクしてなかったんですね。まあ、刺激があまり入りませんし、ネットの中でググればいろんなものを引き寄せることもできますし、それを販売したりとかですね、したりもできますから、まあいいかなと思ってたんですけど、もう早い時間は早いもんでですね、もうあまり移動しないこと、もちろんちょっとずつちょっとずつね移動してたりとかしたんですけど、もうコロナの入ってもう2年半以上なりますかね。やっぱねこういろいろ移動してみると刺激がやっぱり出てきますので、脳みその思考の回転が速くなります。この時に重要なこと何かって言いますと、昔、まあ、グローバルリッチミニマリストっていう、旅をするね、旅をしながら、ね、飛行機をタクシー代わりにするような生き方ということで、私たち実践していました。で、見事ですね、このコロナのおかげで、まあ、そこで身につけたスキルとかはですね、もう、一つの、拠点だけでも別にいいわけですよ。だけど、この時に僕が常々もう言ってたことがあります。これ何かっていうと、午前中のうちに早く仕事を切り上げて、そして午後は毎日一つでもいいから新しい発見をしに行こうよということを言ってたんですね。で、僕もね、海外とかドバイとか、まあバリ島だったりとか中国でももうそうなんですよ。もう朝の1、もう午前中のうち、もう頭がすっきりして寝て、すっきりして起きた時に仕事を早く終わらせて、ちょっとでも、ね、午後からはもう何か、もう建物を見に行くとか、そこの名物のものを見に行くとか、食べに行くとか、会いたい人に会うとかっていうのを心がけてました。こうすることによってね、すっごい毎日が楽しくて刺激的になってしまいます。で、見てください、僕超エネルギー今高いと思います。ちょっとね、この川の水の音ではうるさいかもしれませんけども、あそこにですねスターバックスがあるんですね。また朝なんとスターバックスといえば7時ぐらいに開くはずなんですけども、なんと日本のこの鴨川のところは8時から開くみたいで、まあ、それをめがけてですね、今日はこの動画を撮って、そしてまた動画を、まあ、カフェの中でそのままアップしたりとかね、ノマドね、ノマドライフっていうのをね楽しみながらやってます。そうですよ、ノマドライフ、僕たちはこのネットのおかげで、まあ、パソコン、スマートフォン、そしていろいろな現地のもののおかげでビジネスだったりとか自分の自由度を高めながら、生活の質を上げることができるわけです。それをフルに楽しまないと損なわけですよ。それを今邪魔しているのがコロナなんですよ。もうコロナもうね、もうあまりにも日本人は気にしすぎますから、気にしすぎは良くないと、ほぼ未完成のまま走り抜けてほしいだなと思います。そうです、未完成でいいんですよ。 100% 求めなくていいんですよ。 120% 求めなくていいんですよ。ほぼね、もう 20%、10% でもやれると思ったら、もうそれもう決めて行動すること、
もうそれだけに限ります。はい、ということで、今日はですね、朝の早い段階、鴨川から、吉田でした。またお会いしましょう。